こうやってヒットしたと取り上げるんだよ、アフィを。ふざけんじゃねえよ。ふざけんなー！あの野郎、どこがスターなんでかーっす。子供騙しの動画と YouTube のシステムで再生数がガン伸びするだけで全然スターじゃないじゃないか。ふざけんなよ。ふざけんじゃねえバカ野郎。なんて嘘だよー。ちょっとですね、本をですね、読んでほしくてですね、来たんですけども、柴田さん、柴田さん、おお、何持ってんすか、何持ってんすか、ちょっと、危ない、ちょっと、まあ、落ちてください、何やってるのこいつは。お、なんか見てるぞ。ああ、やばい。ちょっと待って。逃げろ。まずい。怒ってる。なんだこいつ。おい、危ねえぞこいつ。おい、やばい。じゃあな。